ゴーダタケオ。見えないかもしれないが、高一と入学早々士官から助けたヤマトのことを好きになった。ありがとう。でもヤマトはスナに惚れていて。あの子いい子っぽいな。ありがとう。ごめん、うち遅れちゃったかな。なんだ、気のせいか。今日は異常に可愛く見えるな。ケーク、一体これは。うまい。うまいぞ。これは初めて食べる味だ。この間は砂川くんが買ってくれて気が利くなって。そうだ、砂は気が利くんだ。セナはいい男だ。これでいい。二人はきっとお似合いだ。ヤマト、砂は。ヤマトに何かしたか。何も。お前を好きだからだろうが、バカ野郎。近いって、ヤマトさんがお前を好きだからだろう。とぼけるな。お前だって。違う。ヤマトさんもお前のことかっこいいって言ってたし。お友達、彼女いるのかな。いるよね、あんなにかっこいいんだもん。いない。そしたら私好きになっていいかな。俺を好き、ヤマトが俺を。しかしヤマトが俺を好きだというのはやっぱり信じられん。私は今ここでスカートを託し上げてご覧に入れます。ノーパンであることご了承願います。小坂さん。好きです。付き合ってください。私でよければ。本当によかった。とりあえず四十八手を全て暗記しますね。重そうだね。僕も手伝うよ。そう、奴隷にしてはいい心がけね。どうしたの。褒めて使わす、この下民め。ではいかがです。もしかして僕 M だと思われてる。ありがとうございます、篠崎さん。あ、そう呼ぶのも少々堅苦しいですかね。え、舞台野郎で。うん、この際だから言っとくね。僕 M じゃないから。隠さなくったっていいのに。隠すでしょ普通。篠崎さん、この方は。こんな美人といつの間に。私とは体だけの関係だったのね。でも最近だって強引に家の中に連れ込んだじゃない。ほらほら、もっと上手に弁解しないと。相変わらずこの人は。また何。問題、今春の背中に当たっているものは何でしょう。ブブー。本当に仲がおよろしいのですね。いや、これは。私のことは気にせず、どうぞ続けてください。ダメだ、完全に詰んだ。あちゃ、ちょっとやりすぎたかな。ごめん。ちなみに春は上より下にだって戯れるのが好きよ。いろいろと経験豊富なのですね。違う。おい、待てよ、千鳥。何。なんでジュリエット役断ったんだよ。だってしょうがないじゃない、やりたくなかったんだ。何も言わずにいきなりそんなんじゃ、こっちだってわかんねえだろ。俺が何かしたのか、気に障ること言ったのか。それとこうも言った、もう慣れ慣れしくしないでって。それじゃ。んだよそれ。おう、ジュリエット、僕は君だけを愛してるんだ。ほんとバカなんだから。おい貴様、いい加減にしろよ。
何度も言うが、そいつはお嬢の恋人で。かわいい、すっげー似合ってる。これ、あいつが来たらどんな。おい、ちとげ、ちとげ。何？何じゃねえよ、限界だ。いや、あんたと仲良さそうに恋人のふりなんてもうできない。どうしてそこまで突っぱねるんだよ。私は今、あんたと関わりたくない。あんたとロミオとジュリエットなんてまっぴらごめん。そんなのも知らない。なんだよ、俺はお前に恋人のふりすることになったり、昔会ったことがあるって分かったり、最近はお前もそう思ってくれてんじゃねえかって。全部偽物だったわけだ。この偽の恋人ももうやめにしようぜ。去ってくれ。いる？え？で、私もヤマト君の彼女にしてほしいの。私、ヤマト君に一目惚れしちゃったかも。私たち楽しく付き合えると思う。ハイレベル同士で。あ、メイ、帰ろう。うん。ヤマトがモデルデビュー？いや、デビューとかそんなんじゃないんだって。それでよかったらスタジオ見学に来ない？え、おい北川。行く行く、行きたい。メイちゃんも来るよね？うん。え、メイも来るの？嫌なら行かないけど。今日のテーマは恋人デート。動きのある感じでお願いね。はい、オッケーです。好きな子と一緒にいるところをイメージして。え、ヤマト君センスあるね。え、なんかヤマト本物のモデルみたい。あ、そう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 、ぎゅーっとね。ヤマト、すごく輝いてて、ここにはハッピーな空気が流れてるのに、私はなんでこんなこと考えているんだろう。私はどうして、うん、あ、よう。多分タマコはさ、そういうの困ると思うから。何の話だよ。めっちゃ見てるね、タマコのこと。はあ、そんなに見てねえし。でも見てるだけだね。しねえよ、俺東京の大学行くし。負けた。いつ言うの？今日で。時はってくれ。タマコ、王子がタマコに言いたいことがあるんだって。なになに？なんかくれるの？時は、お前カッパみたいな頭しやがって。じゃあさ、練習の後でもいい？じゃね、後でね、持ちぞ。あ、うん、後で。今日って、今日かよ。ああ。タマコ、何かあったの？タマコ、王子くんに好きって言われてびっくりしちゃったんだ。好き、なんだ。みどりちゃん。王子、来ないよ。結構、思い切ったことするよね。いきなり転校だなんて。転校？9時過ぎの新幹線だって。急げば間に合うかも。みどりちゃん、ありがとう。ちょっと嘘ついた。はい。本当は受験する大学の見学行くだけなんだけど。あれ、みどちゃん、あ、今ちょっといい顔してますよ。
しわかんないよ。モチゾー、モチゾー、あ、間違えた。モチゾー、私モチゾー大好き。どうぞ。マフィーさん、僕と付き合ってください。まだお母さんに携帯持たされてないからわかんない。ああ、バイバーイ。真冬さん、でもすごく背の高い方でしたね。見切れてたもんね。身長差カップルって萌えですよ、萌え。手とかつなぐと、豚どもにはやっぱり妹系ロリなんですかね。やりにくいこともありますよね。例えばそれ以上言うんじゃねえ。お、せー、はあ、どうせロリコンよ、ロリコン。うんうん、いや確かにギャップはあるよなって。真冬さんは卑屈になりすぎだよ。さあ今日も楽しく働きますよ。あ、そうそう、やっか。何がです。あだあ、膝ついてレディーの目線に合わせもしないで何が紳士よ。なら僕は対象外ですね。おい、中に入んねえのか。なんだよ、ゲームでもしてるのか。な何ワクワクしてんだ。なーむ、メイクってなんだっけ。うわぁ、俺、これ俺。いや、すぐにでも一緒にホールでウェイトレスできるよ。その場合、属性は何になるんですかね。今日はなんだか賑やかです。一体何が起こっているのですか。連射で撮ってんじゃねえ。先輩のくせにいきなりクリンチとか、キモすぎて笑える。クリンチ、寝技試してみたいかも。はあ、ギブギブ。じゃあ今からパイセンとスパーしに行こうぜ。スパー、やったー。待った。私は手加減できるからいいの。うちも手加減するから。パイセン、スパーやろうぜ。クリッチ、寝技。はあ、先輩、ここは私に任せて。先輩くん、助けて。マジやべえわ。やべえ。やば。彼氏のふりしてくれない？しかし、彼氏のふりって別にいいけど。この時を待ち続けたぜ。娘と差して酒を飲める日をよ。渚、無理しなくていいですよ。いい飲みっぷりじゃねえか。なんだか智也くんが遠く見えます。え、智也くん、そんなにお母さんが気になりますか。何言い出すんだよお前。それは私も興味ありますね。え、おお、すげえ修羅場だな。片方はあんたの嫁だぞ。サナエの胸はでかいぞ。あるでしょ。俺が一体何をした。気持ちよさそうに寝やがって。渚は幸せですね。ずっと一緒にいられたら俺それだけでいいです。わー、本当に綺麗です。来てよかっただろ。渚ちゃん、久しぶり。誰だお前。笑っちゃうわよね。私も最初別人かと思っちゃった。ブイブイ。金髪じゃないと篠原くんらしくないの。それじゃ後でみんなで染めちゃいましょうか。会社クビになるよ。卒業式ですよ。え、渚ちゃんの。え、古川渚。はい。卒業証書。
ありがとうございました。卒業おめでとう。俺たちは婚姻届を出した。岡崎渚、それが今日からの渚の名前だった。